こんにちは、木村翔吾です。今回はですね、ファイナルカットプロを使って映画風の上下の黒帯レターボックスを追加する方法を紹介したいと思います。雰囲気のある YouTube の動画とか映像クリエイターの動画を見ていると、必ずと言っていいほど、上下に映画のような黒い枠が残っていると思うんですけども、これをファイナルカットプロを使って後付けしていく方法をね、今回は紹介します。そもそもなんでこのレターボックスと言われる黒い帯をつけるのかっていうと、その映画のフォーマットが僕たちが普段見ているような16対9の縦横比の画面ではなくて、もう少しね、横長の画面で撮影されて放送されてるから、それを真似してその雰囲気を出すために黒帯をつけてるっていうのがこの由来ですね。じゃあ早速編集画面を見ながら説明していきます。まず新しいプロジェクトを開いて素材をタイムラインに並べていきます。ショートカットはいいかな。で、今回音も使わないので音はコントロール0でミュートしときます。普通に再生するとこんな感じの映像ですね。スムーズな映像なんですけど、雰囲気がまだ足りないというか、ですのでレターボックスをね、今から追加していきたいと思います。では画面の右下にある、こちらのエフェクトのアイコンをね、クリックしてもらって、トランジションじゃなくてエフェクトの方ですね。で、全てのビデオ、オーディオっていう項目を選んで、検索バーにレターとカタカナで入れます。日本語の人はね、レターボックスっていうエフェクトが表示されるので、それをドラッグ&ドロップで映像のクリップの上に、載せます。で、右上にレターボックスっていう新しい設定項目ができるので、こちらを見ます。レターボックスのこのアスペクトレーシオ、アスペクト比ですね、こちらの設定を、例えば縦横比 1.85 対1とか 2.35 対1っていうのを設定すると、こうやって映像の上と下の部分に黒い縁、今は透明なんですけど、読み込まれると黒い縁になるんですけど、こんな感じで表示されます。もう本当にこれだけですね。で、この次のクリップ、こちらにもかけていくんですけども、今回は調整レイヤーっていうのを使ってやっていきたいと思います。標準ではこのアジャストメントレイヤー、調整レイヤーっていうのは入ってないんですけど、ちょっと検索したら調整レイヤーのファイナルカットプロの使い方みたいなの出るんで、それを入れた上でこの調整レイヤーを使います。で、もし調整レイヤーについてのチュートリアルとか必要な場合は、またコメント欄とかで教えてくれると嬉しいです。実際にレターボックスを加えるクリップの上に調整レイヤーを置いて、その調整レイヤーにレターボックスのエフェクトをかけます。で、先ほどと同じように今回は 2.35 対1、こちらでレターボックスを置きます。で、このクリップはちょっと中心がずれていて、若干上の部分が余っていたので、下側のクリップの Y の軸の位置を少しだけ変えて人が中心に来るようにしました。最初から通して再生するとこういった雰囲気になります。続いて紹介するのは映像の上下をカットする方法です。タイムライン上に置かれたクリップを選択して、右側の設定項目を見て、このクロップっていうところ設定のタイプをトリムっていうのを選択した上で、上と下この値を上下80ってすると、一番上と一番下の部分の映像がカットされて黒帯になります。じゃあ2枚目は100設定してみましょう。100ピクセルと100ピクセル。で、レンダリングが終わると、読み込みが終わると、このように映像の上下が黒く表示されて黒帯ができたのが確認できました。で、次に紹介する3つ目の方法は、映像全体をシネマティックに黒帯を表示させてやるっていう感じなんですけど、映像のそもそものね、サイズを縦横比2対1だったり 1.85 対1だったりにして作成するっていう方法です。ファイナルカットプロのイベントの上で右クリックをしてもらって、新規プロジェクト、コマンド N でも OK です。プロジェクト名は何でもいいので適当に設定します。じゃあ今回はレターボックス2という名前にしました。で、フォーマットをカスタムを押してもらって、解像度を、じゃあ今回は縦横比、2対1でやりたいので1920と960にします。フレームレートは適当に自分の好きなフレームレートにしてください。そうするとこのね、いつも表示される、映像の枠が縦横比2対1に表示されているのが分かります。ここに、タイムラインにクリップを並べてみると、左右の端がね、こういう風に透明になって足りてないのが分かります。で、クリップを選択してもらって、右上の空間適合っていうプロパティをチェックして、これのタイプを
フィルにします。そうするとこのね枠にマッチするように映像を伸ばしてくれるので、こんな感じで縦横比2対1の画面ができます。これだったらね、黒帯ができてないじゃないかって思うかもしれないんですけど、これを実際に YouTube にアップロードしたりスマホの画面で見てみると、縦横比2対1なんで自然とこの上下の足りない部分が黒帯になって表示されるんですね。実はこれが本来 あのやるべき方法で、いつもあのレターボックスのエフェクトで追加したり上下の部分をカットするだけで追加しているものっていうのは最高解像度で表示できないというか、なので実際はねこの方法が一番いいです。ということで、Final Cut Pro で映画風のね黒帯レターボックスを表示する方法を紹介しました。とても簡単にね雰囲気のある映像が作れるので、ぜひ皆さんも試してみてください。このチャンネルではこんな風に、チュートリアル動画だったり、商品紹介や旅行ブログみたいなのを上げていきたいと思ってます。もし気に入っていただけたらチャンネル登録、そしてコメント欄にコメントやアドバイスがあればよろしくお願いします。それではまた次回会いましょう。